平穏を求め、旧リケロス領を目指すビネラたち一行。道中でガーブル率いる僧兵団からの襲撃を受けるも、突如現れたランダル第三部隊カゲロウに救われることになる。そこに追いついたアドラードにより、ビネラたちは保護され、ホルン城へと向かうことになる。一方、オベロンのもとへ帰還したアライアは、深夜城を抜け出したジーターを追い、森の奥深くへ足を踏み入れる。しかしそれは罠であった。シャルゼと組んだジーターは僧兵たちを呼び出してアライアを包囲。だが寸出のところでエフィンジャーとオルドアが現れ、アライアに加勢、ジーターらに勝利する。姉様、どうかしたのですか？ごめん、急に胸が痛み出して。胸が？リオニス城周辺に漂う正気が大気に混じっていると胸が痛むと言いますが。この辺りではそのようなことはないはず。これは私の痛みじゃない。姉様、それはどういうこと？マシュリーが苦しんでる。マシュリー様が。早く行ってあげないと。ご出産が近いのですよね？ええ。元気な赤ちゃん生まれるといいな。急ぎましょう。天意のことも伝えないと。やけに嬉しそうだな。当然でございますよ。妹設定にされちゃってましたが、無事にアライアと義姉妹の関係になれましたからな。おお。あんたは嬉しくないですか？俺がどうして？わからんちんですな。義兄弟の義姉妹ですぞ。ああ、そういうことになるな。どうなさりやがったか？ガンダルとハインドラが戦をせずに済めばいいんだな。ランダルを抜けた方がいいんじゃないか？何を言うですか？せっかく。だからだ。俺たちランダルは今後ハインドラに対して報復措置を取ることになるだろう。お前は戦えるのか、アライア様と？
聞いたところによればお前はメルニアとかいう女に復讐するためランダルに。その通りです。メルニアに復讐する機会を用意してやると言われてランダルに来たですよ。そのことは今でも忘れてない。でも上がった。何者かが近づいてくる。待って、私よ。この声、きっと追いつけると思ったわ。アライア、どうして。あなたたちに知らせた方がいいと思って。それで ジーターが教会の狙いを全て吐いたか。しかしルティアルという人が生きていたとなると、オベロン殿はどうするですか。人質を取られているも同然だからな。いずれにせよ当面は教会とやり合うことはないと兄上は言っているわ。天意か。ええ、列強と協力するつもりは現在のところないようだけど、でも天意を何とかしなければこのアードルに未来はない。兄上はそう断言していた。列強と協力しないとなると、ハインドラ単独で天意と戦うつもりですか。今アードラ中の銃口を集め、強大な力を秘めた銃を作っている最中なの。それが完成すればきっと天意を倒せる。でもその後は。アライア、私はジェーダンの妻だから、このままリケロス城へ行きたい。でもまだそれはできない。ハインドラの中にはまだ反ランダル勢がいるかもしれない。彼らを説得してランダルとの同盟を復活させる。私がランダルへ行くのはそれから。こたびのことは私にも責任がある。だからその時に裁いて。分かったですよ。私は待ってる。ずっとずっと待ってる。オルトは、ありがとう。今夜ここに来てよかった。ごめんね、待たせちゃって。城へ戻りましょう。きっと兄上が心配してるから。
見失ったか。だがそれほど遠くへは行っていないはず。となればこの周辺に。ああ、徹底的に探すんだ。あの指輪が、ルティアルの持っていたあの指輪があれば、こんな雑魚どもに怯え逃げ回る必要なんてないのに。せっかく手に入れたあの指輪をオベロンが奪ったりしなければ。こんなところで死ねない、絶対に。でもどうしたら。オビスに、それはいけないわ。あそこはモントたち連合軍の前線基地になってる。マクラットやワルトアもいる。あいつらは絶対に私を受け入れないだろうし。でも他に私を受け入れてくれる場所は。いたぞ、ここだ。もう逃がさぬ。覚悟。なんという強さだ。一旦引き、後続部隊と合流する。後続部隊に。オベロン、本気なのね。まだ天は私を見放していないようね。でもどこへ行けば。このまま逃げ続けたところできっと追跡隊に追いつかれる。どんなところでもいい。ハインドラの追ってから守ってくれるところならば。ジーターは捕らえられ、きっと教会と通じていたことを吐かせられたはずよね。そうするとこの後両勢力による戦は避けられない。ザザンたちはもう教会に着いたのかしら。もしも教会の内乱中にハインドラの襲撃を受ければひとたまりもないでしょうね。ひとまず教会の状況を探ることにしましょうか。ルティアルの暗殺が成功していればいいのだけど、まだ実行前なのだとしたら、ひとまず中断してハインドラとの戦に備える。それしかないわ。ついに腹は変えられない。急がないと。なんだか騒がしいじゃねえか。俺たちを歓迎してるんじゃねえかな。んなわけないだろ。いっぺん鏡見て出直したら。なぞ、うん、ギタギタにしてやるけ、うん、
様子が変だ。私たちが見てきてやるよ。そうそう、相手が美人な方が村の人も喜ぶだろうしね。ああ、任せた。ちょいと早いが、今日はここで宿を取りたい。良さそうなところがあれば押さえといてくれ。いいけど、あんたらと一緒の部屋はごめんだよ。こっちから願い先だぜ。兄弟、なんで毒づいてやらねえんだ。お前まさかこの女どものどっちかに。あら、お目が高いじゃないのさ。もちろん、お相手はお断りだけどね。ルアサ、どう見る？必死で村から逃げ出そうとしているように見えるんだけど。私も同じ。まるでどっかの国が攻めてくるみたい。ちょいとそこの人？君たち、こんなところで何をしてるんだ？何をしてるって、今日の宿を探してるんだけど。宿？悪いことは言わない。早くこの村から離れて、どこか別の場所に行った方がいい。それってどうして？知らないのか？巨大な化け物がこの近くの森に現れたんだ。巨大な化け物？聞いた話じゃ、ハインドラのオベロン様でさえ手も足も出なかったとか。今は活動停止してるらしいけど、きっとじきに目を覚ますだろう。近くの森に化け物がね。じゃあここは完全に捨てられた村ってわけだ。ただで泊まり放題かよ。じゃあ、あんたたちはここでのんびりしてな。お前たちは？私たちはその巨大な化け物ってのをちょっと見てこようと思ってさ。嘘か本当か知らないが、オベロンでさえ歯が立たなかったんだろ。お前ら食われちまうぞな。だから面白いんじゃない。ま、勝手にしな。その化け物を見たら、私らはそのまま教会へ向かうよ。ああ、わかった。教会の近くで落ち合おう。それほど濃くはないが。うん、正気が漂ってる。これ吸ったりしたら肺が腐って死ぬ。誇張ではない。リオニス町の周辺でも不用意に息をした兵士が何人も命を落としている。ここよりももっと正気は濃かったが。忍びの特訓のおかげで私らはまだ息が持つけど。そうですね、普通の人だったらここまで来られませんよね。静かに。
いた。あれがデイ。寝てるね。あんなにでかいなんて。でもデイの恐ろしさはそのでかさだけじゃないらしいね。こいつの装甲の硬さ、それが脅威らしい。どうしたんだい？私の接近に合わせて奴の吐き出す正気が少しずつ濃くなっていった。なるほど。え、どういうことですか？あいつ寝てるふりしてるだけってことだよ。もしも攻撃を仕掛けたら恐ろしい濃度の正気を吐き出すのだろう。どうする？まだもう少しなら息が続くけど。これ以上は特に調べられることもない。じゃあ帰りますか？そうしようかね。近くで転移を見たが、傷らしい傷はどこにも見当たらなかった。やっぱりそうなんですね。本当に列強が手を結ばないと倒すことは難しそうだな。敵襲！何何？前方からの銃撃だよ！突っ込む！援護する！本気でやらなくてもいいじゃない。キトン、こいつらは久々に会ったっていうのに何をそんなにカリカリしてるんだい。本当に知り合いなの？ま、こんなとこじゃなんだし。そうそう、もうちょっと空気のマシなとこに行こうよ、ね？ボージス城以来だね。どういうことだい？説明してくれるんだろうね。こいつらはウェズエットに雇われていた。ウェズエットに？傭兵ってことか。マシュリー様やクラセラ殿を殺そうとしてた。どうしておくれよ。昔のことじゃないか。それに私たちクーリに雇われてるふりをしてたけど、最終的にはクーリを殺してウェズエットを乗っ取るつもりだったからね。そうそう。恐ろしい奴らだな。いかに時が経とうともあの時のことは忘れない。ふーん、執念深いんだね。じゃあ、あの時のことも覚えてるわけだ。あの時？とぼけないでよ。命を助けてあげたじゃない。助けてもらってなんかいない。あんたが必死だったからとどめを刺さずに見逃してあげたでし
逃がしてもらった恩を忘れたらいけないよ。お前たちは何を考えてる？敵だった私を見逃したり。あら、あの時言わなかった？私は面白いことが大好きなの。面白いこと？まさかそれで天意を目覚めさせようとしたとか？いやーね、あれは冗談よ冗談。天意ってのを見に来たら、あんたを見かけたからびっくりさせようとしただけ。じゃあ私たち行かなくちゃならないとこがあるから。まったねー。待て、どこへ行く？知りたい？どうしよっかな。教えた方が面白くなるかな。あんたの好きにしなよ。そうね、じゃあ内緒にしとく。謎が多い方がちょっとドキドキしちゃうでしょ。無事に戻ったら詳しいこと話してあげる。戻れなかったらこれでお別れってことね。ねえ、どうします？このことモント様にお伝えするべきだよね。オウィス城へ戻ろう。無事でしたのね、ヘレナ様。ヘレナ様。あらあら、どうしたの？モントに命じられて天意の調査に。なるほど、そうでしたか。はい。あのどうしたの、キト？ヘレナ様はどうしてモント様のところへは？私は王と共に死んだことになっていました。であれば、このまま表舞台には姿を現さず、裏からモントを支えることができるのではないかと考えました。ですが、天意の出現により、世界の情勢が変わりつつあるようです。では、再び表舞台へ。まずはホルンへ行こうと思います。マシュリー様のところへ。そうでしたか。私たちはもう行かなくてはなりません。リビアル、そしてアリムと言いましたね。はい。はい。キトンのことをどうかよろしくお願いします。お任せください。私の方が
面倒見てもらってるんですけどね。ヘレナ様、あのシュテル様は？シュテルならば先日偶然会いましたよ。ではお元気で。よかった。最近お見かけすることがなく心配でした。彼は彼なりの考えで天意を倒そうとしています。シュテル様も天意を。ねえキトンさん、どうしたアリム？あの二人のことお話ししておいた方が。ヘレナ様、実は。ビクトラとルアーサ、ご存知ありませんか？ええ、残念ながら。ですが、どんな人物なのか想像はつきます。その二人が何かを企んでいそうだと。はい。すっごい失礼な女なんですよ、その二人って。天衣の近くにいるとき、いきなり銃で撃ってきたり。そうでしたか。意外と教会に接触しようとしてたりして。それどういうことだい？最近の教会はどうも人の出入りが激しいような気がするんだ。そうね、私もそれは監視してて感じたわ。人の出入りが激しい？私たちずっと教会の様子を監視してたんだ。それで分かったんだけど、教会にいた旧リケロス勢やイーザグの民たちはどうもサーダリンのやり方に馴染めないようで、教会から離れていった。うん。ではビクトラたちはそれを知っていて教会を乗っ取ろうと。いやー、大胆ですね。まだ未確定の情報よ。でも教会の戦力が手薄ならば。その二人が教会に受け入れられる可能性はあるわね。となると勢力を盛り返した教会がまた横暴な振る舞いを。このことはモント様にご報告しておきます。そうね。では私たちはこのままホルンへと向かいます。キトン、モントのことを頼みましたよ。はい。ヘレナ様、どうかお元気で。では私たちも行きましょうか。場面でランダルとホルンの奴らが現れるとはな。そこで両軍が潰し合えばよかったんだが、よりによってホルンがビネラとダリアを保護することになるとは。
ようやく戻ってきたか。遅かった。それで援軍は？それが出せるのは正体だけだと？どういうことだ？これ以上僧兵を派遣しては教会の守りに不安があると。ささやきがそう言ったのか？はい。ですがささやき様もダリアを手に入れればホルンに対し優位に立てることは。そこまで分かっていながら招待程度の人数しか送らないとはな。申し訳ございません。で、その招待は？すでに教会を立っております。分かった。ビネラがホルン城へ入城する前に招待と合流し奇襲をかける。俺はこのチョコボで行く。では私は死ぬ気で走ってこい。そんな。行くぞ。